はい、皆さんこんにちは。みなです。たかです。エリティブログです。今日の動画の予定は、伝統的なドイツのデザートを作ること。名前は何ですか？ミルクライス。日本語で言うと、ミルクライスですね。そうです。だから日本人にめちゃめちゃ、牛乳をご飯に入れるのっていう。信じられないよ。はい、ミルクをご飯に入れます。ということで、まずは材料を買いにスーパーに向かっております。で、タカに私の村の綺麗な景色を見せるためにちょっと寄り道で行きます。うわ、綺麗。そうだよ。え、めちゃくちゃ綺麗。見て、みんな、これはもうレナのお家から徒歩15秒ぐらいのそうだよ。めっちゃ大自然に溢れてない？ほら、あれ全部菊の花？超綺麗だね。で、あっちは牧場があります。ここに今から行きます。今日のマークトシュバーベンの天気はめちゃくちゃいい。天気は晴れで、気温は15度から20度の間ぐらいだと思います、うん、これが日が隠れちゃうと超寒くなるのでセーターが必要になります。見えますかね、馬が10匹以上おります。で、さっき見たこっちね、菊の花。いやー、そっちはドイツの昔ながらの、その辺にレナのお家があって、裏に菊の畑があって、こっちは牧場になっております。すごいね、大自然だね。そうだよ。ここで自由奔放に育つとこれが生まれます。はい、馬見えるかな。ちょっと遠いですけど、あとちょっと一瞬静かにして。聞こえるかな。聞こえるね、鳥のさえずり。鳥しか聞こえない。車も聞こえないし、他のなんか人のうるささも何にも聞こえないから、タカが、ね、あの静かだったらその自然な音が聞こえる。はい、ということで地元のスーパーにやってきました。ちなみにスーパーにやってきて、ここすごい象徴的なんだけど、見える？ワンフラッヘ、ここ組んで、油が一人のお客さんにあたり一本しか買っちゃダメだよって、ウクライナ問題で油が一人一本までの制限がかかってる。だからここも品揃えも少ないし。はい、買い物行いました。買い物ダンです。そのメルヒライスを作るために一つを買って、それ以外は全部めっちゃ買ったね。日本に持って帰るもの、お土産とか2袋分買いました。50ユーロぐらいそう、7000円、7000円以上かな。ということで家に帰ってミルクライスレナさんに作ってもらおうと思います。はい、作ります。はい、入ってきました。今から作ります。必要な材料はめちゃめちゃ簡単だよ。ミルクライス用のライスは日本とほぼ同じご飯ですよ。本当だ、普通のご飯みたい。そのミルクライス用のご飯として売ってる。で、牛乳、砂糖、それだけ。あとはシナモン。材料それだけ。そうだよ、シンプル。それ美味しいものにならないでしょってタカが今思ったよ。ちなみにドイツは IH が多いのかな。レナのお家 IH だよ。ガスはほとんどない。2人前だと 125g のご飯プラス 500ml の牛乳を鍋に入れてボイリング。牛乳もう混ぜちゃうんだ最初から。砂糖もそんなに多くないよ、スプーンの半分。では後でトッピングする塩。はい、 OK、 待ちましょう。ミルクライスを甘くするために、砂糖とシナモンの混ぜたやつを作る。めっちゃいい匂いする。甘そうですね、社長。まあ、それは好きな分を自分のあれに乗せた方がいい。乗せてもいい。あー、そういうことね、出来上がったやつね。匂い書いてみて。うお、めっちゃシナモンの香りするでしょ。だからめっちゃシンプルだよ。日本のご飯でもできるので。だから日本のさ、おかゆみたいな感じじゃないの。牛乳おかゆって感じじゃないの。あー、牛乳おかゆということはある。牛乳で作るおかゆある？ない。だよね。さっきご飯洗ったからかわかんないけど、なんか米がすごい下についてる。社長、はい、あー、
下に焦げてるってこと？米が。私はあの料理をすると基地をめっちゃ汚くするからママがいつも怒るよ。タカも怒るよ、ちなみに。一緒だよ。料理しない方がいいかもしれない。ママとタカ一緒だよ。見て。おお。ボイリングしてる。ボイリングしてる。結構ボイリングしてる。あ、なんかホットミルクのいい香りがする。これは牛乳がなくならないとダメだよ。25分ぐらいかかるよ。あ、そんなかかるの？グツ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 。こっから中火ぐらいで。Wenn sonst brennt es an, so wie deine Milchreise immer früher. Hm? Meinst du nicht alles an? Doch. Nein? Doch. Wie kommst du darauf? Weiß ich nicht, so erinnere ich mich dran. Taka! Gerade sitzt. Taka, できたよ。できましたか？はい。ミルクライス、食べてみましょうか。はい、これ。おお、出来上がってる。こんな感じで。めちゃくちゃご飯が吸ってるね。OK。じゃあこれを。タカどれぐらい欲しい？匂いはどうですか？めっちゃいいよ。おお、ホットミルクの匂い。好みで。なるほど。シナモンとシュガーをかけて。美味しそうでしょ？はい、これだか。食べましょうか。はい。人生初のミルクライスです、僕。めっちゃいいよ、うん、匂いがめちゃめちゃいいよ。ホットミルクにシナモンを垂らした匂いそうだよ。皆さん多分想像つきやすいと思いますけど。美味しそう。美味しそう。誰も信じないよ、どういうこと。食べてみましょうか。食べてみて。シナモンと。そういただきます。ママが見てるよ。怖いよ。よーく考えて。よーく考えて。うん。おいしい。嘘。うん。本当に？うん。They're good。もっとお米が牛乳を吸ってるから、なんか牛乳臭いかなと思ったら、そんな牛乳の嫌な匂いは全くしなくて、うん、むしろお米がふわふわに。こうジューシーになってる感じで、プリンみたいな感じでしょ。で、米を食べてるより食感のあるプリンを食べてる感じ、うん、そうで、そこに砂糖とシナモンのアクセントが乗ってるから、香りはほとんどシナモン、甘いシナモンの香りがふわってきて、で、食感もちょっとつぶつぶしてるから美味しい。これはでも簡単に作れるからいいね。なんか日本人は、これはいいんじゃない？米と牛乳はすごくなんか反対、うん、合わせたことないと思う。ね、米に牛乳なんて入れたことないと思う。でも意外と合います。これだったら多分家でも作れると思う。皆さん日本のお米に牛乳でお粥みたいにして、うん、砂糖とシナモンファッファって振って、普通にうまいじゃん。これもうちょっとでもね、シナモンと砂糖が多いかも、多い方がいいかもしれない。いいの、うん、待ってこよう。パパも今横で食べてるけど聞いてみて、レナのミルクライスの合格ですか？そう、ミルクライス Is that OK? Good?じゃあママのミルクライスだとバニラのビーンズを丸ごと入れたり、レモンの皮をちょっと入れて、それでレモンの香りが出るように。なるほどね。So, Papa, you like the mama's milk rice better? Better not, that is. Yeah. 合格合格。It's the same more or less.Okay. So you did a good job. やった。パパとママが目の前にいるから美味しいって言ってるわけじゃなくて、本当に美味しいですよ。それはパパが気になってたところだよ。何が？本当のことを言ってるんだろうなって。あ、そういうこと？いや、僕正直なんで、まずかったらまずいって言うんで。うん。Also, Taka würde die Wahrheit schon sagen, wenn nichts nicht ist. Ich glaube, ich auch. I know. Yeah. You know, right? Yes. 普通に美味しい。バンバン食べてるから大丈夫。あと、多分ナッツとか入れても食感が変わって美味しくなると思う。あの他の食べ方がある。ベリーでできた、あ、ブルーベリーのジャム入れても美味しい。なんかそう、ジャムじゃないけど、なんかソース、うん、ベリーのソースをかけて食べる人も多い。うーん。パパマシナモンの粉欲しいよ。うん、そうそう、完食しました。あと今、作りたてで温かく、うん、
Oops. Ah, it's okay. Neues Handy. Oh, new one? Is it broken? No? It's okay. Mm-hmm. It's not broken. 毎回あの座った時にポケットから落ちる。Oh, yeah. Me too. Like, I drop down the cell phone from my pocket. Yes. Sometimes. Yeah. Many times. He too. I guess you... And the new one. Okay. It's the second time today. お母さん激怒。一緒でしょ、私と一緒でしょ、ママが。There is a like a film you can put on the smartphone. Yes. I always put the film on the top of the screen. It's better to protect. And it's always broken because yeah, it's already broken, but the film is okay. Like you can. Yeah, I have all. Film 貼った方がいいかも本当に。ちょっと話ずれちゃいましたけど、はい、これに戻ると今出来たてで食べたけど、うん、冷たくなったらでも美味しいよ。ああ冷蔵庫に入れたりするとレトルト食品として既製品として売ってるやつがあるよ。あさっきスーパーで買ってたね。 Not good ミルキーライス。You don't like it? ねえ Never. こんなんも売ってんだねスーパーで。なんかヨーグルトと同じところに売ってる。これチョコ味だね。食べてみる。1個218キロカロリー。その中の砂糖分25グラム。めっちゃ入ってる。めっちゃ砂糖入ってる。見て、見た目は一緒だよ。でもあのちょっとミルクが多いかもしれない。下にチョコがある。混ぜたらチョコが出てくる。チョコが出てくると思う。あ、そうそうだ。チョコレートミルクライスだねこれ本当に。食べてみましょうか。いただきます。私が作ったやつの方が美味しいと言ってくれないとここの家から出すよ。ああこれも美味しい。The cold one is also very good. レッカーで、こういう風にやっぱりさっき何でも合うって言ったけど、チョコレートのジャムとか、うん、なんかブルーベリージャムとかも合うと思うし、うん、そうそう、なんか粒々が少ないね。少ない。よりヨーグルト感が強い。ああそうだね。でほんのちょっとだけライスが粒々って入ってる感じ。でもこれだったら皆さんヨーロッパに遊びに来た時に普通にスーパー行ったら買えるので手軽に買えると思うし、自分で作るのちょっとめんどくさいけどこれだったら買えるからぜひおすすめだよ。全然あり。むしろ冷たいの方が美味しいかもしれない。なんかこれ冷やしたらもっと美味しくなるでしょね。安心して、うん、美味しい。はい、ということで今日はレナ社長が作ってくれたミルクライスいただきました。本当にびっくりしたよ、タカが好きということ。いやでもこれ多分嫌いな人いないと思うよ。あの嫌な香りとか全くないもん。うん、全くないけど、日本人はその牛乳プラスライスの考え方でもう、とりあえず嫌だっていう。先入観としてはね、うえーって思ったけど、食べたら美味しい。いや、嬉しい。だから自分の好みにアレンジできるってところはまたいいね。うん、うん。何乗せても美味しいから。ということで、この動画もここで終わりにします。楽しかったならいいねボタン押してくださいね。チャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次の動画でも会いましょうね。バイバーイ。ぜひ皆さんミルクライス作ってみてください。